こんにちは、シトレです。今日はですね、ストリートスナップイン東京ですね。今月割と私いろんな展示会に行ったりとか、あとはポップアップ行ったりとか、いろいろ動き回ってたんですけども、そこで撮らせてもらった人たちをお届けしたいなと思ってます。最初に言っときますけど、いつもに比べて癖が強い。ただみんなすごく自分自身のスタイルを持ってるから、多分めちゃめちゃ見てて楽しいかなと思います。ご覧ください。はい、西本さん、職業を教えてください。はい、西本イズザマースのディレクションをやらせていただいてます。西本さんです。はい、じゃあ今日着てるものは何ですか？トレーナーは？今日はトレーナーとスウェットパンツをアマゾンで買った無名の1000円ぐらいのやつでバッジは鏡健さんのカラクソバッジと、でジュエリーはこれはちょっと100万ぐらいちゃんと使って、すごい、どこの綺麗だね。これは綺麗なんですけど、ここジルコニアのダイヤ入れて、これ一番やっぱ高いですね。そうだね。で靴は昨日買ったフェイス岡くんのアディダスとやったコラボレーションのスニーカーが今日入ってました。なるほど、はい、こんな感じです。このポーズは西本さん何ですか？これは自分のアイコンのポーズで、アイコンのポーズです。特に意味はないです。そして西本さん、みんなが気になってると思うんですけど、はい、最近その話題の西本イズザマウスなんだけど、はい、あれは一体何ですか？まあ、宗教というか、カルトクラブ、カルトクラブを今自分でやってる感じなんですけど、買ってもらってる信者様にどんどん布教してもらって、うん、どんどん広げていこうっていう、まあ、別にあの悪徳商法とかではないんですけど、多分他にないコンセプトでやってるっていう感じですね。だよね、はい、西本さんのなんだっけ、西本さんは赤ちゃん、そうなんですよ、赤ちゃんの声を聞こえるのが僕だけなんで、赤ちゃんが神様っていうコンセプトで、赤ちゃんが神様、はい、預言者、預言者というか、赤ちゃんの言葉を預かってみんなに伝えていくと。そうです、どんどん、まあ、T シャツとかにも自分がやっちゃいけないことを、タクシーに乗るなとか、タクシーに乗るな、コンビニに行ってはダメだとか、そういうことが書いてあるんですけど、うん、それはあのモーセの戒律的な感じですかね。そうですね。なんでタクシーに乗っちゃダメなの？ダメな、なんかまあ一応ふざけてこう、昔2017年にもう辞めちゃったんですけど、3人でやってたメンバーで作った最初のネタがそれだったので。もうそれ健康のため？いや、なんかもうふざけてです、なんか適当に思いついたことをみんなで真剣に語り合うで僕の顔を今度プリントしてっていう感じで、なんで自分をこう自己プロデュースしてるブランドにはなると思ってます。なるほど、はい、夢は東京コレクションに出たいとか、そういう野望はあるんで。どこで出たい？どこで出たいです。デザイナーの挨拶みたいなのやりたいです、ね、あ、囲み取材とかね。そうです、そうです、じゃあそれ行くね、ちゃんと。ぜひぜひよろしくお願いします。じゃあね、ありがとうございます。じゃあね、ファッションディレクターをしております榎本美穂です。はい、どんなブランドを扱っているんですか？ミオズモーキーと、あとこのリビントですね、パンツですね。はい、そのジャケットが、はい、ミオズモーキーですね。ミオズモーキーですね、はい、そしてインナーは、セルフポートレートです。セルフポートレート、はい、そしてパンツがリビントンですね。リビントンですね。あ、後ろ開いてるやつじゃないですか？パックリいってます。かわいい、かわいい、着るとかわいい。そして、靴は、靴はサルトルですね。ウェスタンを合わせてます。なるほど、美穂さん、こんな感じでございます。こんな感じです、こんな感じです。今日はここは何をしてるんですか？今日はですね、2023年のスプリングサマーコレクションですね、リビントンの展示会です。じゃあ最近好きなデザイナーかブランド、まあ、気になりますよね、退任劇が。ねえ、もうめっちゃ退任が今回超くない？もうすごいじゃないですか。ラフとグッチ、そうねえ、誰なんの、ね、不安も抱えながら楽しみみたいな、そんな感じですかね。ですね、はい、よし、じゃあ、最近ハマっていること。料理料理ずっと料理。得意料理は何だろうな、まあ、和食なんですけど、今朝も木をちゃんと下処理してきました、ちょっと渋い、ちょっと渋い、ね、渋いんだけど一日アク抜かないといけないの、こんなモードなのに素晴らしい。ぬか漬け毎日やってますとか、なんかちょっと好感度上げようとしてませんか？あ、そうですか、やばやばじゃあ最後に、美穂さんにとってファッションとは、はい、自分そのものですかね。素晴らしい、
ありがとうございます、はい、じゃあにー、はい、ありがとうございます。吹き上げめぐみです。はい、ジヒナとコモンプレスというお店をやってます。どこにあるの？あ、北参道駅。北千駄ヶ谷は半分くらいかね、うん、こんな、ちなみにこんな可愛いこんな可愛いお店になっております。めぐみさんワードが大前回のお店なんですけども。はい、では早速今日着ているものを教えてください、はい、今日は、うん、ピースは、チョコバロベーナ、チョコバロベーナ、チョコバですね、チョコバ、はい、来年の春夏から取り扱い始まります、うん、すごいなんか綺麗なレースだ ね、 レースですね。これはね、そうレース、いろんなものがくっついてて、うんうん、結構ね、襟が好きなので、うんうん、気に入ってます。ベストが、うん、ビカガジンスカヤ、ビカのなんだ、うん、へえ。ビカの本当に初期のやつ、うんうんうん、すごい昔買いました。あったかいのでよく着てます。私ビカ大好きなの、すごいよく撮らせてもらってて。あ、本当に、うん、かっこいいですよね。かっこいい、自身がね、そうそう、分かる、すごい好き、すごい好きで。あとインナーが、うん、ユキ藤沢、あー、ユキちゃんのやつ、デモレース白の作家ね、うん、そうなんです。古着に白を入れたってこと？そう、古着のなんか多分ワッフル地の、うんうんうん、なんかサンマルみたいなやつ、うんうんうん、に多分白になってます、うんうん、かわいい、着てます。かわいいアクセサリーは、これはジュリーっていうニューヨークのアーティストのアイテムで、うんうんうん、彼女はあの絵を描いたりとか、うんうん、そういうのやってるんだけど、でこれはイマゴっていうアーティストの、イマゴすごいハートマ、そう、日本の人で、うんうん、ハートのバングルになってます。すごい、これクッキー作れるんじゃないの？ガスってやったら、そうそうそう、型みたいなやつね。こっちの指輪は、はい、あ、これはね、フェアトリーパライソ、あ、そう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 、あ、フェアトリー、うんうん、そうそうそう、彼女ので、私この間パリで展示会行った、あ、パリでね、そうそう、やってて、そう、なんかちょっとクラシックな感じがあるので、うんうんうん、意外とつけやすいです。なるほど、はい、そして、あ、靴は、靴はあのみきおさんのやつ、みきお坂部の、あの結構履き潰してるんでボロボロですが、これでも履いてる人多いよね。これはもう楽ちんで。めぐみさんこんな感じです、こんな感じです、こんな感じです。じゃあめぐみさんにとってファッションとは？すっごい難しいですね。情熱大陸みたいな。ご飯食べるのと同じ感覚だから、服着るのって。でもやっぱりとはいえ、あの、自分を表現できるものだと思うので、私はこういう人ですっていう名刺みたいなものかも、喋、うんうん、らなくても見てくれればアイデンティティが分かるみたいな、なんか多分それがファッションだと思います。ありがとうございます。ディスコ勤めてます、水川のぞみです。はい、のんちゃんです。はい、今日は何しに東京に？今あのビジット4のポップアップを東京の恵比寿で4日間開催してるので、うん、それで来ています。はい、はい、私もそれ目当てで来ました。ありがとうございます。はい、じゃあのんちゃん早速着てるものを教えてください。このトップス、ニットのトップスはどう、何？ニットのトップスはナイキとジャットムスのコラボレートのトップスです、うん、これ後ろがすごい可愛いんだよ、パカッと開いております。かわいい。そして、黒いワンピースが、こちらは、デンマークのブランド、セシリー・バンセンの、あ、コペンハーゲンだ、コペンハーゲンのセシリーになります。靴は？靴はヘリューです。ヘリューです。そしてアクセサリーが可愛いですが、これは？こちらはブレスです。いろんなパーツで作ったっていう一点物のネックレスです。ルイビアは今、この丸いのはサスキアディッツっていうブランドのものです、うんうん、でこっちは、アフターシェイブクラブっていうブランドですね。全身がこんな感じでございます。じゃあのんちゃんが最近じゃあ興味があることは何でしょう？食品買いに行くことが趣味です。野菜とか、野菜とかスーパー巡り、はい、スーパー巡りです。なんかかわいい、なんかかわいい。じゃあのんちゃんがさ、ファッション好きになったきっかけって何かあるの？自分の母親がすごくお洋服好きな人間だったので、その影響です、うん、じゃあそんなのんちゃんにとって、はい、ファッションとは、でももうライフスタイルの一部みたいな感じで大丈夫でしょうか？大丈夫でございます。はい、わかりました。じゃあありがとうございます。ありがとうございます。じゃあにです。はい、スタイリストと、うん、あとヌメロっていう雑誌でファッションエディターやってます。はい、そして今日はなかなかパンチのあるものを着てますが、このコートは何ですか？はい、
コートは今年の買ったアレキサンダーワンです。中に着ているのはハウルっていうニューヨークブランド の、うんうん、あのサステナブルを意識してるブランドで、ニットのところ。あ、そうなんだ。ニットです。あったかそう。あったかいです。そしてこのなんかキレッキレなキレッキレなどこで。これはもうアレキサンダーワンのスカートなんですけど、好きすぎて3枚持ってます。やばいね。もうでもこれもちょっともうちょっとボロボロになってきて確かにこれ歩いてると引っ掛けるね。そうなんですよ。でもなんかそのボロボロも大丈夫だよ。なんかこう冒険した後みたいな感じで大丈夫。そしてデニムの采配はイエローブーツ。イエロー日本のブランド。かわいい。すっごく歩きやすいのに、うんまあうんうん、いいヒール。はい、素晴らしい。そしてバッグはもデニム。バッグもデニムでベルサーチェです。ベルサーチェ。今日のテーマはデニムでしょうか。今日のテーマはそうですね。ね、わかりやすく。わかりやすく東京っぽく。ディーゼルの展示会にレイさんと行くっていうことで、はい、ディーゼル一個もないんですけど、ちょっとデニム。でもデニムどうしよう、私何を意識してたやばい、ちょっと寄せてくればよかったこういうとこだぞ、こういうとこだぞ私基本ファッションは、うん、あのその日のスケジュールに寄せたものを着てます、うんうん、この人に合うからとかこのブランドに行くからとか。そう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 。赤ちゃんね、ワン着てるイメージ強いな。あ、そうですね。あの、普段裏方なので、うんうん、アレキサンダーワンとかの、うんうん、デニムとかあと黒っぽい服とかを着てるんですけど、うん、私は合う愛花ちゃんはね、生地量が少なくていつも派手しかないよ展示会の時は、うんうん、あの色を着たりとか自分らしい格好するんですけど、うんうん、赤ちゃんファッション好きですけども、ファッションの魅力って何でしょう。周りの人ハッピーにさせることができる。あーでもそれはあるね。そう、うんうん、あのそれはなんか例えば私アメリカに行ってた時あるんですけど、こう道歩いてるだけでも、うんうん、アメリカ人ってアイラックやスタイルとかって絶対言ってくれるんで、うんうん、そういうのを毎日自分が相手にも言いたいし、うんうん、言ってもらえるような毎日になりたいので、うんうん、言葉がなくてもコミュニケーションできるっていうことかな。確かにそれでさ言われたらやっぱ嬉しいし、言った方も嬉しいしね。そうそうそう、なんかお互いハッピーになるっていうか、うん、ありがとうございます。じゃあ今からディズニー行ってきます。じゃあねー。はい、東京スナップいかがでしたでしょうか。割とあのおしゃれ絶対値の高い人たちが撮れてるんじゃないかなと思います。そしてですね、この動画で2022年はおしまいです。今年も1年、皆さん本当に、動画見てくれてありがとうございます。皆さんのコメントも返したりはできないんですけども、一個一個大事に読ませてもらってます。2023年も皆様に、ファッションの楽しさをお伝えしていけたらなと思うので、これからもお付き合いください。それではまた皆さん、良い年の瀬を。じゃあねー。